さあオンザトラックス令和は23回目を迎えます。今回は女性ライダー平面ローカルレディースライダーたちにフューチャー当ててみました。ペネレディースどうなんですかこれ。ちょっとやってほしいですね。そうね、教えてくださいよみなちゃん、どういう人たちなんですかこれは。前の2人はもう完全丁寧ローカルですよね。住んでる場所も丁寧だし、毎日丁寧滑ってるな、みたいな。まあもうこのママさんレディースライダー怖いですね。なん怖いって言ったお前。怖いっつったね。バカ野郎お前。見ても言えるのにお前なんでお前怖いのわかんないお前。これ後ろ滑ってんのがさ小春って。テイネっていうワードが。あテイネが。テイネレディースみたいな。怖い。暴走族みたいな。いや昔は。それちょっと札幌出身道北上がりの。スケバン来たかわいい小春がみたいな、後ろから煽るみたいな。これ煽りだよね。そう、これ煽ってますよね確実に。煽り映画あれかっこいいんですよ。ブーキキャットスタイル、関節抜けてるスタイル。戦闘英子さん、そう、そしてのんこさん、小春、まあ、てい、ね、すごいですね。三姉妹みたいになってる。三姉妹みたいな顔になってるけどね。わいや、ちょっとこの日は一緒にちょっと、じゃあ滑ってセッションしようって言ってるから、全員なんかこう盛り上がってんだよね、結構ね。そうっすね。よっしゃ、じゃあ行くよーみたいな、うわっ、みたいな。撮るよーみたいな。まあただ一緒に滑ってるだけなんだけど。そうなんですよ、でもギンギン行くんですよ。この日も良かったっすね。いやー良かったね。結構薄めだけど。のんこさんやった？いやいややってないです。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 うわーこれいいねー。女子大から迎える。さあ英子さんが来ました。知る人ぞ知る英子さん。英子さんの次に B 子さんも C 子さんもいないという。 B 子さん、いやもう山好きの中ではもうこの方の名を知らない人はいないっていうほどのほどのあれですからね。まあ、相当好きもんすね。相当すからね。あ、来たのこさん。はい、のこさんもまたも来ました。でもこのセッション、ここなんですね。英子さんもやっぱり丁寧。そうっすね。ずっとローカル。ずっとっすね。いいね。昔ダボダボした上が来てレールやってるイメージなんですよ。あもうそっちからね。もうスノーボードフリースタイルスノーボードからあの時からの今に至るみたいな。もうリシリでも聞いてます。もう英子さんの噂はもうあの人が一番やばいって言ってました。